こんにちは、まい先生です。今日は音階の練習、楽譜を見なくても意外と簡単にできますよというお話です。ピアノの練習に音階の練習は欠かせません。ですが、楽譜を見ながら指使いは何だろう、何の音を弾けばいいのかななんて練習をしていると、結構大変ですね。ハノンについている音階の練習は4オクターブもありますし、低い音から高い音まで大変読みにくいような気がします。でも、まずは1オクターブから試してみてください。そして、調は24調ありますが、音階が弾きやすい調というのがあります。音階が弾きやすい調はシャープがつく長調です。音階24調ありますが、半分は長調、半分は短調、12調ずつです。もう一つ分け方はシャープがつく長調、シャープがつく短調、これで12調ずつ。ということは、シャープがつく長調、シャープがつく短調、フラットがつく長調、フラットがつく短調と、4つに分類することができます。このうちのシャープがつく長調、これ弾きやすい音階なんです。どうしてかというと、これは指使いがなんと全部同じです。どんな指使いかというと、波長調、ドから始まる音階を弾く弾き方と同じです。1、2、3、4、5、4、3、2、1、3、2、1、長調のシャープがつく長調の音階は全部この指使い。波長調の音階の弾き方は別の動画で、音階をスムーズに弾く方法、音階スラスラという動画がありますので、ぜひそちらをご覧になってみてください。シャープがつく長調と言いましたが、今の波長調、シャープが0個の調も含めます。なので1つ目はもうこれで完璧。さあ、ここから楽譜を見ないで練習する方法です。一つこの言葉を覚えてみてください。主音が5度上がるたびにシャープが1つ増える。主音が5度上がるたびにシャープが1つ増えるです。主音というのは音階の始まりの音です。音階、先ほどのドレミファソラシドという音階でしたら、始まりの音のドの音が主音ということになります。主音が5度上がるというのは、ドの音から数えて5個目の音、ドレミファソ、ここが5度上の音です。主音が5度上がるとシャープが1つ増える。ソから始まる音階は、さっきドから始まる音階がシャープが0個でしたから、1つ増えてシャープが1つということになります。さあ、ここで音階の練習に始まる前に、これちょっと覚えておいてください。これはシャープがつく順番です。どういうことかというと、シャープ、トン記号の隣に1つついていたり、3つついていたり、3つついていたり、5つついていたりなんてありますが、これついている順番、ファ、ド、ソ、レ、ラ、ミ、シという順番でついています。1と書いてあるところ、これ1つ目につくシャープということです。2と書いてあるところ、これは2つ目のシャープのことです。1つついている時も5つついている時も、1つ目のシャープはファ、2つ目のシャープはドというふうにもう決まっているので、このファ、ド、ソ、レ、ラ、ミ、シの順番、何回か言って覚えておいてください。完璧に覚えていられなくても、こんなふうに紙に書いて譜面台に置いておけば問題もありません。ファ、ド、ソ、レ、ラ、ミ、シ、これどういう順番になっているかというと、ここから1個目から2個目もこれ5度上がっています。ファ、ソ、ラ、シ、ド、ドレミファソ、ソラシドレ、レミファソラ、ラシドレミ、ミファソラシ。ちょっとわからなくなった時には、これを思い出して、
何の音につくか順番を考えてみてください。余談ですが、これこちらからはシャープがつく順番です。反対からはフラットがつく順番になっています。シ、ミ、ラ、レ、ソ、ド、ファ。暇があるときに両方覚えてみてください。今必要なのはシャープがつく蝶々ですから、シャープがつく順番ファ、ド、ソ、レ、ラ、ミ、シを使います。シャープがソから始まる音階はシャープが一つということは、ファ、ド、ソ、レ、ラ、ミ、シのファがつくということです。ソ、ラ、シ、ド、レ、ミ、ファ、ソ。指使いは 1,2,3,1,2,3,4,5。 主音が5度上がります。ソ、ラ、シ、ド、ソ、ラ、シ、ド、レ。次はレから始まります。シャープが1つ増えるから次は2個、ファ、ドにつきます。レ、ミ、ファ、ソ、ラ、シ、ド、レ。主音が 5度上がる。レ、ミ、ファ、ソ、ラ。次はラから始まります。シャープは1つ増えて3つ、ファ、ド、ソにつきます。ラ、シ、ド、レ、ミ、ファ、ソ、ラ。ラ、シ、ド、レ、ミ、ファ、ソ、ラ。主音が5度上がります。ラ、シ、ド、レ、ミ、ミから始まります。シャープが1つ増えるからシャープは4つ、ファ、ド、ソ、レにつきます。ミ、ファ、ソ、ラ、シ。主音が5度上がります。ミ、ファ、ソ、ラ、シ。次はシから始まります。もうこの調でおしまい。シャープがさっき4つだったから1つ増えて5個になります。シ、ド、レ、ミ、ファ、ソ、ラ、シ。ドレ、ミ、ファ、ソ、ラ、シ、ド、ソ、ラ、シ、ド、レ、ミ、ファ、ソ、ラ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 、シ。ちょっと練習すればこの6調簡単に弾けるようになりますよ。音階難しいなと思っていたのが6調も弾けてしまえばなんとなく気が楽ですよね。これ 1,2,3,4,5 までの 1,2,3,4 これ今 1,2,3 1,2,3,4,5 と上降系の指使いのものだけ弾きましたが、次には上降下降の練習をしてみてください。さあ、ハノンの教材なんかは、4オクターブありますが、最終的には4オクターブできれば簡単ですよね。1オクターブ弾けてしまったら、その次に最後の音、1オクターブ上の音、今5番で終わっていますが、そこを1番に変えるだけで2オクターブ弾けてしまいます。1,2,3,1,2,3,4,5 のところ1番に変えます。また 1,2,3,1,2,3,4,5 4,3,2,1,3,2,1,4,3,2,1,3,2,1 2オクターブを練習しておけば4オクターブも同じですから、2オクターブで練習しておけば時間も短縮、最初は1オクターブで十分。上降系から練習してみてください。はい、今日は楽譜を見ないで音階、簡単な調から練習してみましょうという話でした。指使いは全部同じシャープ系の蝶々です。 1,2,3,1,2,3,4,5,4,3,2,1,3,2,1 主音が5度上がるたびにシャープが1つ増えます。シャープがつく順番はファ、ド、ソ、レ、ラ、ミ、シ。これでバッチリ。音階の練習面倒がらずにぜひ始めてみてください。それではチャンネル登録、それからグッドボタンよろしくお願いします。